やっぱこれかな。どうも、ケイスケです。本日も動画を見ていただきありがとうございます。さあ、今日はですね、レンズのご紹介でございます。久々のね、カメラレビューフライデーとなりました。ちょっと最近ね、いろいろ忙しくて更新できてなかったんですけども、ここからはね、またなるべく毎週ね、更新できるように頑張ってまいります。でですね、今日ご紹介するのがこちらのね、タムロンの広角のズームレンズなんですけども、めちゃくちゃいい。僕これね、確かに買った時からタムロンの広角、めちゃくちゃいいんじゃないかなっていうのはこうなんとなくね、感じてたんですけども、やっぱね、どんどん使えば使うほどこのレンズね、めちゃくちゃ便利でめちゃくちゃいいなっていうのがね、もうね、改めて実感しちゃうなっていう感じのレンズでございました。で、多分ね、動画のタイトルにも出てるんですけども、おそらくね、今あるあのソニーの α7-3 とかフルサイズのソニーミラーレスに付けられるレンズの中で一番ね、いいんじゃないかなと、一番なんだろう、使い勝手がいいんじゃないかなっていうレンズが僕これだと思ってます。それも踏まえてね、今回はこのレンズのレビューをしっかりしていこうと思いますので、ぜひ見ていってください。それでは行きましょう。ケイスケの動画。タムロン 17-28mm f2.8 のレンズ、どういうレンズかって言いますとですね、タムロンっていう、要するにソニーとは別のメーカーから出てるサードパーティー製っていうんですけども、のレンズでございます。で、基本的にはやっぱりどのメーカーも、例えばキャノンだったらキャノンのレンズ、ソニーだったらソニーのレンズって形で同じメーカーのレンズを使うのが普通なんですけども、まあソニーのね、ミラーレスとかは特に他のね、サードパーティー製のレンズが充実していて、でですね、結構オートフォーカスとか普通はサードパーティー製だと遅くなったりするんですけども、あんまりね、こうオートフォーカスの遅さっていうのも感じず、全然ね、ストレスなくレンズを使えています。で、タムロンっていうとちょっと前まではね、なんかちょっと見た目もダサくて、で、作りもね、少し荒いなっていう印象だったんですけども、最近はですね、デザインが一新されてからすごくね、質が良くなりました。キレもいいし、結構ね、軽量コンパクトだし、まあシンプルに使いやすいしねっていう、まあすごくね、僕としては好みのレンズ群に仕上がってると思ってます。まあサードパーティー製でね、有名なところだとシグマのレンズとかもあるんですけども、シグマのレンズはね、結構僕重いのであんまりね、正直使えてないんですよね。で、タムロンのレンズなんですけども、まあ、どういうレンズかもう少し細かく説明すると、17から 28mm をカバーする、まあ、比較的というか超広角のズームレンズですね。17mm っていうと結構広くて、こんな感じの絵が撮れちゃいます。で、28mm っていうと、まあ、ちょっと広角気味のレンズで、まあ、一般的にこの画角で言うと、16mm から 35mm っていうね、焦点距離の幅があったりするんですけども、それよりはね、一段階ちょっと狭いので、そこがね、評価の分かれ目になる部分かなとは思います。なんですけど、僕はね、この画角すごく気に入っていて、かつですね、F2.8 の透視なんですよね。ズームレンズで F2.8 の透視のレンズってなると、結構これよりもね、大きくなるんですけども、普通は。これが 420g で、かつですね、まあかなり見た通りコンパクトと。で、単焦点、他のね、バティスの単焦点とかとも比べると、まあそんなに大差ないかなっていうぐらいのサイズ感で使えちゃうっていうのがね、すごく魅力的なレンズでございます。で、このレンズのですね、まあいいところをもう少しご紹介すると、一つはですね、画質というかコントラスト、まあその辺が僕かなり好みです。ここにね、ちょっとね、作例とかを載せられてればと思うんですけども、ですね、結構前に、ソニーの 16-35mm の F4 のね、広角のズームレンズと、このね、タムロンのズームレンズ比較してみたよっていう動画をね、出してます。で、この動画で、まあ喋ったんですけども、結構ね、どっこいどっこいというか、なんならね、タムロンの方がちょっと色表現好きかもなっていうような印象です。で、ソニーの方がね、結構青っぽくなって、で、こちらね、タムロンの方がオレンジがちょっと強くて、色のりが強い印象ではあります。僕はね、結構この描写がすごく気に入っています。で、キレ、画質面っていうところももちろんそうなんですけども、他にはですね、オートフォーカスもめちゃくちゃ早いんですよね。で、僕結構これで自撮りとかこうやってしたりするんですけども、その時にもね、バッチリと顔にピント合わせてくれて、もうずっとね、顔に合った状態で動画を撮れたりしますし、本当にね、全体的にはやっぱりストレスなく使えています。まあ、軽量コンパクトっていうところももちろんあとはあるんですけども、一つね、インナーズームっていうのが大きなポイントになっています。これね、インナーズームってどういうものかっていうと、ズームレンズってね、普通こういう風に、まあ、これね、タムロンの 28-75mm のズームレンズなんですけども、ズームリングをこう回すとレンズ伸びるんですよね。こうやって伸びます。なんですけども、こっちのね、ズームレンズに関してはインナーズームといって、これね、回しても筒が伸びません。で、これね、写真撮るときには、まああんまりこう恩恵をね、
受けられないかもしれないんですけども、これがね、動画、まあ、特にジンバルを使う動画の時にはかなりね、その進化を発揮しますので、ちょっとね、それも後ほどご紹介していこうと思います。はい、全体的にはこんな感じですかね。 あとはね、すごく近くにも寄れるので、ストレスなくね、テーブルフォトとか料理の撮影とかもね、そういうのもね、できちゃいます。で、一点ですね、注意しなきゃいけない部分としては、まあ、やっぱり手ブレ補正がないところかなと思います。で、今のソニーの、一眼のね、ミラーレスっていうのは基本手ブレ補正が入っていて、例えば α7-3 も、α7 の R3、R4 とかのね、手ブレ補正が入っているので、あんまりこう問題はないとは思うんですけども、例えば APS-C のカメラ、α6400 とか α6100 とかね、α6000 とか、その辺のですね、手ブレ補正の入っていないカメラと一緒に使っちゃうと、まあ手ブレ補正がね、効かないので、なかなか手ブレしやすくなっちゃいます。それはね、タムロのね、ズームレンズというか単焦点レンズも含めて、タムロのレンズラインナップがね、もうボディに手ブレ補正任せますっていうスタイルなので、まあそこはね、お気をつけてくださいという形です。まあこの辺のね、レンズを APS-C のカメラで使うのであれば、手ブレ補正の入っているね、カメラで使うのがいいかなと思います。ケイスケの動画。はい、ちょっとね、全体ざっくりまあご紹介したんですけども、ここから、僕がね、言いたいのはここからなんですよ。これがね、いかに動画に、いかに動画撮影にとって素晴らしいかをね、ちょっと語りたいわけなんですね。で、どっから行こうかな、結構ね、3ポイントぐらいありまして、1個はね、やっぱりインナーズームなんですよ。インナーズーム。で、ちょっとね、一回ジンバルに乗せてみましょうか。はい、これですね、なんでインナーズームだとジンバルにね、すごくメリットがあるかっていう話なんですけども、ちょっとね、つけますね、ジンバルに。はい、ジンバルにつけてみました。で、ジンバルって起動する前にざっくりとね、ここのね、バランスを取らなきゃいけません。今ね、軸のバランスを取った状態なので、こうやってね、まあ揺らしても基本的にはこうまっすぐ前を向いてくれると。これ電源つけてない状態でもこの状態です。はい、で、はい、こんな感じでね、電源がついてちゃんとね、こういう風に揺らしてもまっすぐ前を向いてくれるようになります。これがね、まあ、ジンバルのすごいところなわけなんですけども、これね、タムロンのこの広角ズームであれば、この筒の長さ、このね、筒の長さがズームリングを回しても変わらないので、バランスが取れます。これがですね、例えばこのね、ズームレンズとかでこういう風に筒の長さがね、大きくこうやって変わっちゃうと、当然のことながらこのね、カメラもまあせっかくバランスを整えたのにガクンとなっちゃったりするわけじゃないですか。このね、モーター自体のパワーもある程度なきゃいけないですし、あとね、電池切れとかもすごく速くなったりします。ということで、やっぱりね、ジンバルで使う限りはズームレンズは基本はね、インナーズームの方が使い勝手は非常にいいんですよね。例えばね、ジンバルを使ってこの広角ズームレンズで撮ったハイパーラプスのね、映像とか、こんな感じとかっていう感じでね、まあ撮れたりします。で、こういうね、映像表現がまあ気軽にできるっていうのが、まず一個ね、このレンズと、まあ、ジンバルの相性の良さからできる技なのかなと思います。結構ね、ズームレンズだとどうしてもね、筒が伸びてしまうので、いちいち調整するのが結構めんどくさいんですよね。その辺が全然煩わしくないのは本当にいいところです。で、もう一個ね、大きく言いたいポイントがあって、これがね、一番言いたいんですけども、スーパー 35mm っていうモードが実はね、この α7 シリーズ、ソニーのね、フルサイズミラーレスには搭載されています。まあ、どういうものかっていうと、まあ、フルサイズのカメラなんですけども、簡易的にね、焦点距離を 1.5 倍に伸ばして、まあ、画素はね、少なくなるんですけども、APS-C のカメラと同じような形で使えるというね、機能があります。で、写真の時にはシンプルにね、ちょっと画素が減っちゃうんですよ。例えば α7-3 だと2400万画素なんですけども、 APS-C のモードで撮影すると1100万画素だったかなとかに減っちゃうんだったかな、もう少し減るんだったかな、ちょっと覚えてないんですけども、その辺まで画素が下がっちゃうんですね。なんで、まあそれでも十分っちゃ十分なんですけども、ちょっとね、心もとないなっていう瞬間は写真撮影の時にはありますが、動画撮影の場合は写真ほどね、画素が必要じゃないので、フルサイズで撮影した時にも APS-C で撮影した時にもあまりね、画質は変わらず撮影ができます。で、なんなら僕もね、ちょっとあんまり詳しくないんですけども、 α7-3 の、スーパー 35mm モードっていうのには、まあ、全画素ね、読み出しっていう、まあ、機能というか、特性があるんですけども、 4K で撮った際には普通にね、フルサイズで撮るよりもスーパー 35mm で撮った方が精細に映るんですよね、 4K で撮った場合はね。で、まあ、そういう機能もあるので、全然ね、画質が落ちることなく撮れるっていうのが、そのね、スーパー 35mm のメリット。まあ、ノイズはちょっと入りやすくなりますけど。で、それが、このね、α7-3 では切り替えられるっていうことは、
17から28ミリの焦点距離ではあるんですけども、さらにスーパー35ミリモードを使うとこれね42ミリまで、実質使えることになるんですね。なんでこれねインナーズームで17ミリから42ミリの F2.8 通しのレンズとしてこれ使えちゃうという形になってます。でこれねめちゃくちゃ便利なんですけども、伝わるかな、これね動画やってる方にはね、うおーって思う、あーそうなるほどって思う方も結構いらっしゃると思うんですけども、まあ本当に当たり前かもしれないんですけども、僕ねそれに気づいた時は結構こうハッとしました。で実際ねこの前まで行ってたオーストラリアとかもね、いろんなレンズ持ってきました。 85mm も持って行ったし、 40mm も持って行ったし、このね 28-75mm も持って行ったんですけども、やっぱりね一番使ったのはこのね 17-28mm のレンズだったんですね。やっぱ使いやすくて、でちなみになんですけども、スーパー 35mm モードっていうのをね基本ねメニューから、フルサイズかスーパー 35mm モードっていうのを選ぶんですけども、これねカスタムボタンに設定しておくとめちゃくちゃ楽になります。で僕の場合はですね、このカメラのここ C3 っていうボタンがあるんですけども、ここをね押すと一発でスーパー 35mm が切り替わるようになっています。なのであの動画撮影するときに、撮影してる最中にね切り替えはできないんですけども、動画撮影する前にここねポチッと押してスーパー 35mm モードで撮りたいか、もしくは普通のねフルサイズのモードで撮りたいかっていうのを選択して、まあ、撮影することができるという形になっています。本当にワンタッチで切り替えることができるので、あの全然手間もないし、なんならねここのね17から 28mm までズームすることなく一発で変えたいよって時にはここねここも使っちゃったりしてます。これねメニューの方から設定できますので、ぜひチェックしてみてください。で、あともう一つだけですね、僕結構気に入ってるポイントで、これね、僕だけかもしれないんですけども、このね、フィルター径ですね。このフィルター径ですね、タムロンの場合は 67mm っていうね、径になっています。で、実はタムロンから出てるこのね、28-75mm もフィルター径 67mm で、で、かつですね、今新しく発売された、広角のね、単焦点レンズ、F2.8 の単焦点レンズも、全部、67mm のフィルター径で統一されています。で今後出る、望遠のねズームレンズもまたねそのね 67mm で統一されているという形になっていまして、でこのねフィルター径が一緒だと結構嬉しいことが僕はありまして、外でね使うときにこのね僕バリアブル NDX、まあこうやって回すと ND の濃さが変わるというものを持っていまして、で動画をね撮影する場合って明るい場所でもシャッタースピードをある程度落とさないと結構不自然なね映像になっちゃうんですよね。でシャッタースピードをね抑えるために、まあ、1枚ねレンズの前に暗いフィルターというかこういうね、回すと変更できる可変 ND フィルターっていうのをつけるんですけども、まあこれ1個高いんですよ。安いので1万ちょっとぐらいから僕ねこれ3万4万ぐらいします。でこれがね高いので、まあ、レンズ1個1個全部つけれればいいんですけども、まあ何個もね、4、5個も買ってるお金もね余裕はないので、結構ねこれをね共有して使っています。でそうなった時にこうやってねレンズにくるくるくるとはめて使うんですけども、これを別のレンズにもやっぱりつけるためにはこのねフィルター径っていうのが同じじゃなきゃいけないんですよね。でこの 67mm っていうのがもうタムロンが統一されてると、なんなら僕の持ってるこのバティスの 40mmF2 のレンズも 67mm だし、たまにね使っている望遠のね 85mmF1.8 のレンズもこれも 67mm です。なんで、全部ね、僕の動画用のレンズは、この 67mm に揃えられていて、ほんとね、こういう ND フィルターとか、こういうね、フィルター系を共有できるっていうのは、すごくメリットに感じています。ケイスケの動画。なんかね、そんなに語るつもりないというか、そんなにね、こう、多く話すつもりはなかったんですけども、やっぱね、こいつのね、このレンズの 17-28mmF2.8 のレンズのね、思いが強すぎて、いろいろ喋ることになってしまいました。まあ先ほども言った通り動画にすると17から APS-C クロップも使って42mm まで使える F2.8 通しのズームレンズで、かつインナーズームで、でかつフィルターもね共有できるという形になってますので、もうほんとね動画これから頑張ってみたいよって方はこれ1本持っておくとかなり便利なんじゃないかなと思います。で確かにボケ感の面ちょっと足んないなっていう部分がありますので、そういう時にはね僕このバティスの 40mm を使ったりはしてるんですけども、基本はねこれ1本で撮ったりしてますので、ぜひまた今後ねいろんな作例とかご紹介したいと思いますので、ぜひチェックしてみてください。ということで今回は僕の大好きなこのタムロンのレンズ 17-28mmF2.8 のレンズをご紹介してみました。今回の動画良かったよって思ってくれる方、高評価ボタン、あとチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それと、はい、Twitter、LINE、Instagram 等やっておりますので、ぜひフォローお願いいたします。それでは、また次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。
やー